いや、よろしいでしょうか。はい。それでは冒頭、私の方から一点申し上げたいと思いますが、昨日日本銀行が、金融政策決定会議におきまして、物価目標の明確化ということで、中長期的な物価安定のめどを導入して当面 1% を目指すということを明らかにいたしました。でこの 1% を達するまで、自主的なゼロ金利政策を続けるということで、いわゆる時間軸も明確にしたと。でこのこと自体は日銀 の、 そのデフレ脱却に向けての意思を明確にした。また物価の、水準をですね、望ましい水準を明確にしたということで、一歩前進だというふうに思っております。でこの際ですね、このことを契機にして、私はより政府と日銀が政策を強調して、より強調してですね、デフレ脱却向けて政府日銀一体となって進んでいく体制を取っていただきたいと思っております。まず政府と日銀、今日も総理と日銀総裁が会見をされたようですけれども、より緊密にですね、意見交換をしていただきたいと。今回の件も、国会での質疑を通じてですね、日銀が政治的な圧力を受けて、それに屈したかのような受け止め方をされていますけれども、より緊密に政府と日銀が意見交換をしていればですね、そういった受け止められ方を、しなくて済んだのではないかというふうに思っておりますし、また政府においてもこのデフレ脱却をですね、日銀の金融政策だけに頼ることなく、やっぱ自ら需要創出をより図っていくということに取り組んでいただきたいと思っています。で先日私どもとしまして、総合的な経済対策の緊急提言を政府に申し入れをいたしましたけれども、これ金融政策と相まってですね、防災減災ニューディール政策を中心として、需要を創出すると、金融政策とその需要を生み出していくということは、これは経済成長、デフレ、克服のですね、いわば両輪ですから、政府は、よりこの需要創出ということに真剣に取り組んでいただきたいというふうに思っております。私の方から以上でございます。はい、自民党の方でですね、原子力安全庁、規制庁ですね、はい、設置にかかる法案についていろいろ議論が出ているようですが、公明党としてはこの法案に対してどのような考えでしょうか。はい、そもそも我が党はですね、昨年の国会の代表質問において井上幹事長の方から、この原子力の規制の組織というのは、中立性を確保するという意味からは三条委員会、が望ましいと、こういうふうに申し上げて、おりました。それが望ましいという立場は変わりませんけれども、政府が、この度環境省の外局として、設置するという法案を出してきましたので、これはどういうふうに受け止めるかということは今党内で検討しているところでございます。より重要なのは、環境省の外局に置いたとしてもですね、政治的な中立性独立性をどのように確保していけるのかということがですね、大きな課題になるというふうに思っています。関連なんですけども、はい、政府の方は4月から発足させたい考えなんですが、国会の事故調の方は、行政組織のあり方について、検討している中で、それに先駆けて政府の方が確保するのはいかがなものかというようなことも復元停止なんですが、その点そうですね、この点については黒川委員長の申し入れといいますか、お話がございましたので、国会の事項庁の、意思も確認をしながら進めていく必要があるというふうに思っております。
選挙制度についてはい、はい、でですね、はい、まあ、明日から連日、協議を行っていくということなんですが、先日山口代表が静岡での挨拶で、まあ、選挙制度などの今行っている野党協議をしっかりやった上で、本命の社会保障制度一体改革の合意を作るしていきたいと発言されているんですけれども、今進めているその選挙制度などの与野党協議と一体改革の与野党協議との関係性についてですか？政策的なですね、連動性というのは特段ないと思うんですけれども、あれってある意味では時間軸の問題だと思うんですね。郵政ですとかあるいは選挙制度というのはもうすでに、昨年からやっている与野党協議ですから、それがまとまらずしておいて新しい協議に行くというのはなかなか難しいと、そういう趣旨ではないかと思っております。まずは昨年から続いている課題について、ね、結論を出した上でということではないかなというふうに思いますが。政調会長、すみません、政府が復興費に関してその長期間出し入れのないその休眠預金の活用ということを検討しているということなんですが、はいはい、これは自公政権時代にも活用が検討されては消えているという経緯があると思いますが、どのように受け止めますか？確かに商法上は一定期間預金者と連絡が取れなかったり出し入れがなかったりするものは、まあ、権利が剥奪されるようですけれども、ただ実態上は、請求があれば、ね、払い戻しているということがあるようですから、だから休眠預金だからといって一方的にこの預金者の権限がないということで、ね、勝手に使ってしまうというのは、まあ、国民感情から言っていかがなものかと思いますので、まあ、仮にやるとしてもそれは丁寧に預金者の方にこう通知したり、ね、公にこうお知らせしたりするそういうことをやった上でないければいけないんじゃないかなと思いますね。国会内に対して国民対策の高いの、うん、セクシーパーティーの国会は国会の控室だとかあるいは議員会館の会議室というのは政治資金パーティーには使えないということがあったと思いますので、私も今日報道で知りましたけれども、もしそういう実態が本当だとしたらね、それはちょっといかがなものかなと、もっと襟を正していただきたいなというふうに思いますね。今日民主党の田中小座長の方から試案が出されて、今各党民主党以外、自民党以外は全部要反発してこの中に終わったんですけど、この試案の評価と、今後の進め方についてお考えがあるか。それは私協議会のメンバーじゃないんでですね、その場でうちの党の代表が何ていうふうにおっしゃったか正確には把握していませんけれども、あくまでも私案ということでありますからね、ただ伝えられている内容からすると今までの協議会での議論が必ずしも十分反映されていないと、いうことではないかなというふうに思いますけどね。はい、大阪維新の会がですね、次期衆院選に臨む政策を佐々木大臣が発表しましたけれども、さまざまな政策が並べられていますが、政調会長の率直なご感想を。まだ最終の案ではないということでありますから、最終的にどういう案がまとまるかということを見て、から出ないときちんとしたコメントはできないと思いますけれども、なかなか実現可能性が、ね、難しそうなテーマも含まれていますが、日本を変えていこうという、そういう意欲に、溢れている姿勢は見られるなというふうに思っています。はい、
いや、すみません、今日の選挙制度もそうなんですが、格闘家の協議でその民主党側から提案が出るごとにですね、今日も私の試案と、では年金一体額の方でも試算、またその党の幹部のそのおさらいがないというふうな、その党の提示としてそういったスタイルが続いてますけれども、こうした政権ごとの姿勢についてはどういうふうにお考えですか？これはですね、私どももその民主党さんの意思決定の仕組みというのが外から見ててよくわからないというところがありますね。ですから、ある方がおっしゃったことは、それは果たして本当に党としての正式な意思なのかどうかというのが判明しにくいと、いうところは協議をしている中で やりにくい面ではあると思います。まあ、ある意味で民主党さんがいろんな例えば政策決定はこう内閣に一元化しようという当初もね、そういう試みもありましたから、まあ、いろいろそういう試みをやってる中でね、まあ、まだ党としてのその意思決定の仕組みっていうのがね、十分固まってないんではないかなというふうに思っていますけども。じゃあよろしいでしょうか。はい、じゃあありがとうございました。